ウサダはどこに行くつもりかにゃ。浮かれすぎ。マモルピンク秋葉原太郎、マモルブルー日本橋ジル、マモルイエローオースサブルー、3人揃って反則戦隊マモルンジャー。この人たちは何をやってるのかにゃ。わけわからんにゃ。この人たちにウサダの行方を聞いてみるけんま。教えておくれにゃ。ようこそ秋葉原へ。かわいいお嬢さんと丸いの。私たち3人は良い子の集まる地球に優しいお店ゲノマの巣を本拠地として全国の電気街を守るために結成された。みんなガンガン買ってくれ。何かしら買ってくれ。かなり強引な客寄せにゃ。勝手なこと言ってるけんま。頑張れ。実は悪党にゃ。あれはちょっと待ってにゃ。買いかけるにゃ。お店に入るけんま。バイバイ。コミコミにゃ。トレーディングカードの略称だね。あ、そうだね、ジョン。ラビアンは箱ごと買ってるね。あれは箱買いといって大人買いとも言える行為だよね。大人でもお金のある時でないとできないことだね。すごいね、ラビアン。アカリちゃんのトレカをコンプリートする気だね。僕もコンプリートしてるよ。邪魔っけな。ウサダは王に。キズコもアカリのトレカ欲しいにゃ。おいこら。それをくれにゃ。ウサダをまた身内なんけなよ。いらっしゃいませ。ウサダあかりのトレカってのちょうだいにゃ。申し訳ありません、売り切れました。あ、確かワンパックだけ残ってました。にゃ、それをくれにゃ。はい、これですね。それだにゃ。デジコ買っちゃうにゃ、買っちゃうにゃ。50円くらいポーンと現金払いにゃ。50円じゃ足りませんね。え、50円より高いのかにゃ。高いですよ。てるけま、ウサダ追いかけるけま。ダラダラしてる暇ないにゃ。ウサダ、あかりのトレカ欲しいにゃ、欲しいにゃ。こうなったらここでとことんあかりのトレカを手に入れる方法を考えるにゃ。デジコ、わがまま言うな。そんなに欲しいのでしたらこれあげましょうか。その代わりお店のお手伝いしてくれませんか。お手伝いしたらあかりのトレカをもらえるのかにゃ。はい。デジコ、ウサダ追いかけるけま。お手伝いしてるぽいか。デジコお手伝いするにゃ。じゃあプチコとゲマはウサダ追っかけといてにゃ。あとでなぞなぞ携帯で連絡するにゃ。もう仕方ないゲマね。やつを追い詰めるにゃ。今度は見失わないゲマ。やつを追い詰めるにゃ。反則戦隊マモルンジャー。ゲノマの図でお買い物するにゃ。カウンター貼って買ってくれ。何か買ってくれ。カウンター、帰るぞ。いやいや、これはビームの無駄遣いだったにゃ。わお、なんてエキサイティングなイベントなんだ。すげえイベントにゃ。あかりのトレカを諦めて逃げるとしましょうかにゃ。間違いない。デジコちゃんって言いましたよね。店長さん、勢いにゃ、うっかりにゃ、ピンクブルーイエローの3人が鬱陶しかったんだにゃ。素晴らしいですねにゃ。デジコちゃんのおかげで大繁盛です。にゃ、どうもご苦労様でした。はい、別作のトレカですよ。ちょいと小腹が空いたから、お蕎麦でも食べていこうかな。
エイマイド。セルフサービスの水もいつの間にかセット完了にゅ。いつもの手注文できるとは相当の使い手げま。え、生卵入りかき揚げそば。お、早いに。うそだ、できる女っぽいにゅ。デチコからだわにゅ。デチコにゃ、お仕事完了にゃ。あかりのトリカももらえたにゃ。出したところにゅ、駅前のそば屋さん。わかったにゅ。この生卵入りかき揚げそばを食べるために秋葉原に来たげばか。うそだ、食通っぽいにゅ。ごちそうさま。親父、お代はここ置いとくよ。前だれ。さて、いよいよ今日のメインイベント、秋葉原ビッグ CD ショップに行くわよ。なんかでっかい独り言言ってるけば。 CD ショップかにゃ。ビッグかにゃ。また書いてたらにゃ。うさたり見つかるけば。ラビアン変身しなくっちゃ。全然気づいてないよ。うさだも大ボケ。はい、再びいつも通りのラビアンです。キャー、急がなくっちゃ。なんだかもうどうでもよくなってきたけど、ここまで来たらついていってみましょうかにゃ。 CD ショップに行くって言ってたげま。プチコ疲れたにゅ。よいしょっと。楽でいいにゅ。行くにゅ。ここで一曲歌っちゃうにゃ。ぷっぷ真夏の秋葉原、右も左もムレムレ、ちょいとごめんよ秋葉原、でもみんなでドロドロ。だらしのないなためにゅ。この歌聞いたら急に熱くなったげま。こらえてては汗がダクダクで、ほら見つかった。あ、そうか、デジコも予約に来たのね。予約？何があるのかにゅ。ウサダの言うことはわけわからんにゅ。なんか勝手なこと言い出すぎます。何も知らないの。あかり姉様のニューアルバムが出るのよ。新しい CD よ。デジコもそれ欲しいにゅ。何でも欲しがるな。うちには CD プレイヤーがないげま。欲しいじゃ。わかったわかった。 CD は高いげま。当たり前だわ、コロンチン。そんなお金はないきま。諦めなきゃならないのかにゃ、ロボピン。わーい、あかりちゃんの CD 予約しちゃった。あたしも予約しちゃった。そうだにゃ、うさだにゃ。あ、なに。うさださんはあかりの CD を予約なさったようですにゃ。うん、今予約してきたところ。CD が発売されたら、デジコにも聞かせてほしいにゃ。え、デジコがこんな普通っぽいことを言うなんて油断できないわ。この屈託のない笑顔の裏に何が隠れているのか、そら恐ろしいものを感じるわ。何か企んではいないでしょうね。とんでもないにゃ。何も企んでないにゃ。ただウサダンチであかりの CD を聞かせてほしいだけだにゃ。んじゃあうちで聞くだけよ。やったにゃ、ありがとにゃ。なんでウサダは秋葉原で CD を予約したのかにゃ。ここの店オリジナルの予約特典があるのよ。招き猫商店街の CD ショップじゃ特典はないし、予約しても CD が手に入らないこともよくあるし。確かに招き猫商店街に一軒だけある CD ショップはやる気がなさそうだったにゃ。やる気がないならやめちまえ。特典はどんなものか見せておくれにゃ。ね、あかり姉様の写真がプリントされた CD ケース、いちごちゃんのストラップ。嬉しいものもあれば嬉しくないものもあるにゃ。プチコはいらないにゃ。ゲマもいちごちゃんはあかり姉様がデザインしたのよ。そう言われるとプレミアものかもしれないにゃ。あら、まだ何か入ってる。真夏のスキーツアーかっこ怪しい招待券。それはデジコもいらないにゃ。4枚セットでちょうど人数分あるわね。あ、いたいた、デジコちゃんだ。ラビアやプチコちゃん、ゲマも一緒だね。はい、乗って乗って。秋葉原真夏のスキーツアーにようこそ。どこ行くのかにゃ。ガーズ秋葉原を知るためのツアーだよ。本当の秋葉原ツアーになれるよ。私行きたくない。次にもらってにゃ。おめでとう。あー、並んだ並んだ。37の行列に並んだぞ。今日はこれくらいにしてやろう。おや、弟よ。兄は買い物を済ませたところだ。ああ、兄貴、デジコちゃんは。何を言ってるんだ、お前と一緒じゃなかったのか。略して何仲ってことは、もしかするとデジコちゃんたち秋葉原の深みにハマったか。
ー